昨日、元副知事の大村慎一さんに推薦を内定した自民党県連。その正式決定に先立ち、かねてから大村さんを推していた自民党静岡市議団は今日、市議団としての推薦状と清水、由比、神原の各支部の推薦状を手渡し、大村さんの推薦を正式決定しました。大村さんへの支持を早くから鮮明にしていた自民党静岡市議団。大村さんを推薦する理由について、各市町との対話を重視した政策や、党中政に偏りがないオール静岡で県政を立て直す姿勢を評価したということです。今日また静岡の一部から推薦状をいただいたということで、いよいよ選挙戦、本格的に始まったなという思いで、決意を新たにしたところでございます。大変な重みを感じております。身の引き締まる思いでございます。その後、大村さんは静岡市内のホテルで開かれた自民党静岡支部の総務会を訪問。総務会では大村さんに推薦状が手渡され、静岡市内の自民党の合わせて4支部からの推薦が正式に決定しました。防災関連にはもう随分やってきた人だから、で実績もあるだよね。コロナでも随分助けられたし、でそれもまず危機管理の中では大事なことですね。それも含めて国とのパイプも今全くありません。やっぱりそこから立て直していくっていうのは大事なことだね。合わせて5つの推薦状を受け取った大村さん、報道陣の取材に対し新たな政策案を掲げました。この場で言うのもちょっとあれなんですが、現在この静岡市は、第2市までですね、無償化になっていて、これは静岡県内ですと、いくつかありますが、まだ全県ではないので、私は政策の10プラス1の基本政策という中でも子育て支援について積極的に取り組む、総合的に取り組むということを言っているんですが、その一つとしてこのお子さんの、保育料、幼児教育の無償化について第2子まで無償化できるように取り組んでいきたいと思います。また大村さんは今日午後、支援団体が主催した意見交換会に出席。県内の経営者や福祉関係者など25人が集まる中、県政の課題である人口減少や産業などについて意見を交わしました。今梅ヶ島温泉テレビで観光業は盛んなんですけど、現状として農業だったり林業みたいな従事者の方がどんどん減ってきて、これからの中山間地域のビジョンっていうのを示せるように、ぜひ一緒に競争じゃないですけどしていていただけたらなと思っております。地域活性化の仕事をしてもらいましたので、その中で実は仮想です。仮想対策をテーマでやってきたので、具体的なフィールドワークじゃないですけど、本当に一緒に勉強させていただきたいので。大学の段階で静岡県から出てしまう子どもさんたちが多いというところもかなり問題なのかなというふうに思っています。東京まで1時間というところで、立地的には静岡県は本当にいいんですが、戻ってこない方が多いというふうに思っておりますので、ぜひ教育に力を入れていただいて、静岡でもとどまっていただける若い方たちをオープンしていただけたらなというふうに思っています。難波市長さんとはお久しいでしょうかね。それもすごいね。私前の県政とは相当違うと思いますね。南波さんはよく存じ上げてますし、副知事やった同士なんで、記憶も教えてますので、ね、非常に そこは問題なく円滑であるということは保証したいと思いますので大丈夫です、ね。ちゃんと携帯電話もすでに交換しておりますので大丈夫です、ね。また意見交換会の後に大村さんを支援するオール静岡の会という団体が発足会見を開催。短期決戦の知事選に向けた動きは少しずつ広がりを見せ始めています。